台風10号はこの後もゆっくりと東寄りへ進み、明日は紀伊半島を北上、その後熱帯低気圧に変わる見通しです。すでに記録的な大雨になっているところもありますが、この週末は東日本を中心に活発な雨雲がかかり続け、断続的に非常に激しい雨が降る見込みです。特に東海では明日午前にかけて線状降水帯が発生し、災害の危険度が急激に高まる恐れがあります。東海では明日朝にかけて最大300ミリの雨が予想されます。その後、週明けにかけても東日本を中心に大雨が続く恐れがあり、厳重な警戒が必要です。